今日は鍵盤の中にあるミレドの音階を上から下まで一緒に弾いていきましょう。前回はドレミの音階を下から上まで弾いていきました。今回は逆バージョンでミレドの音を上から下まで全部弾いていってみましょう。今回は右手、左手、右手、左手と交互に高い音から低い音に向かってミレドの音階を弾いていきます。指番号は下に書いてあるので、それを参考にしてみてください。難しいなと思った方は繰り返し弾いてみてください。